はい、さて朝一世界通信です。毎週木曜日は恒例ニューヨークから中継でホットな話題をお伝えしております。今日は平石さんです、はい、おはようございます。おはようございます。今天気予報を見てましたけど日本相変わらず暑いみたいですね。暑いんですよ。あのそれに比べますとですねこっちは今あのどうやら随分涼しい夏のようでして今日もニューヨークは今26度とさっきの天気予報で言うなら札幌と同じぐらいということになってしまうんですけどね。はい、さて今日はこちらの出会いの最新事情をご紹介します。おやってきました。こちらはテレビ朝日のニューヨーク支局です。普段はスタッフが黙々と働いています、はい、ご覧ください。私も真剣そのものに仕事をしていたはずなんですが、はい、おこの方いいかもしれないです。26歳独身で、ブルーアイズだとで、ワンちゃんを飼っていると、モーガンというそうです。モーガンははははは。ああ、相手の方が探しているのは25歳から32歳の男性。大丈夫そうですよ。これはあれれ、平石さん、平石さん、ちょっとこれって出会い系サイトを見てるんじゃないんですか。はいはい、そうなんですよね。一言で言うなら確かに出会い系サイトなんですがちょっと違います。こちら、うん、datemypet.com、 自分が飼ってるペットのデートの相手を探してくれるというですねペットのための出会い系サイトなんです。いいですね。皆さんこうして写真を載せましてですね相手にアピールしていきます。そしてもし本人が望めば飼い主同士もデートができるというですね一石二鳥の画期的なサービスとなっています。サイト上ではですね登録するときにペットの相手だけを探しているのか飼い主も探しているのか選べるようになっています、うん、こうして自分とペットの情報それから探している相手の条件をインプットしていきます。誰でも登録は無料です、はい、現在ニューヨークだけで200人が登録しているということなんですね。で私は残念ながらペットを飼っていないものでですねディレクターの可愛いワンちゃん、まあ、リルというんですけどもちょっとお借りいたしましてデートしてみることにいたしました。クリック。そしてデート当日がやってきました。どんな人が来るのかな。ねえ緊張するね。そしてやってきました出会いの瞬間です。現れたのはこの方ワナさんです。どんな方か分からず緊張したんですけどもねとてもフレンドリーな方でした。まあ、やっぱりこの初めて外国人とデートするというのはですねなかなか緊張しましてデートコースをどうするかとかいろいろ考えたんですけどもこれが相手のワナちゃんのワナさんのですね愛犬モーガン君なんですけども犬同士の相性もバッチリで早速散歩に出かけることにいたしました。まずはお茶を飲むことにしたんですけどもそうするとこれすごいんですね。あの犬が2匹可愛い犬がいるとですね皆さん話しかけてくるんです。最後にはですねこうして隣に座った人と1時間も話し込んでしまいました。逆にワンちゃんはやれやれといった感じです。さてその後は公園に行きましてやっぱりこちらでも犬を飼っている人と意気投合します。おしゃべりが始まってしまいます。会話に困るんじゃないかと思ったんですけどもやっぱり犬の会話でも盛り上がるおかげでですね緊張感が取れてこれはいいなという感じがありました。でこの datemypet.com のサービスを始めた方もこの犬の引力をヒントにサービスを思いついたということなんですね。あっという間に時間が過ぎてしまいました。 It doesn't seem so much like one of those other dating sites because I don't like those at all where you know it's well we both like movies so everybody likes movies but whether it's you know hanging out with a guy or a girl and they have a dog I can just laugh and have them let them have fun so私にとりましても本当に楽しいデートとなったのでした。友達できたね。今日いっぱい友達できたね。リル聞いてるかい。よかったね。友達いっぱいできました。よかったです。僕も友達がいっぱいできました。よかったです。それもこれもワンちゃんたちがいてくれたおかげです。いかがですか。いや平井さんなんか本当、ね、ちょっとデレデレしてるぐらいの楽しみっぷりでねえ本当ねこれ
緊張するかと思ったんですけど、ワンちゃんのおかげです。ワンちゃんいなかったらね、僕もじもじくんになってたと本当思いますね。これはわかります。犬がねいると人間変わるんですよね、私も変わりますもん。変わりますよね、はい。もう私も参加したぐらいなんですけれども、このサイトどれぐらいの人が利用してるんですか？はい、実は今年4月に立ち上がったばっかりなんですけども、すでにこれアメリカ全土でですね、3000人ほどが登録しているということなんです。で、割合が女性6割、男性4割ということなんですが、はい、先ほども言いましたけども、登録料、それから紹介料も無料だということなんです。でウェブサイトにはですね、このサクセスストーリーとしまして、実際に、まあ、このワンちゃんたちをきっかけとして付き合った人たちのそうした話も載っているということなんですよね。平井さん、ちょっと仕事の合間にもしかしてペットショップとか寄ったりしてませんか？早くもちょっとね、始めようかななんて思いますね、やっぱりペットの飼ってる方っていうのはね、ペットを中心に生活が回ってるようなこともありまして、はい、話し出すと尽きないんですよ、うん、うちのワンちゃんはこうでこうで、男を取るかワンちゃんを取るか迷ってなんてね、ワナさんから聞かされて、はい、あ、この人もしかしてやっぱり好きな人いんのかなと思っちゃったり、なんかしたんですよね。早くもそんなことはいいんですけども、話が止まらなくなってますけども、ありがとうございました。いえいえいえ、失礼いたしました。はい、どうもありがとうございます。ありがとうございました。バンバンと入力するように。私も登録しようかな。以上、世界通信でした。この後はアテネ関連のニュースとニュースです。